こんにちは。今回はバイクチェックをやっていこうと思います。これ何回目かな ?3 回目か4回目なんですけど、だいたい1年に1回ぐらいやってるんですよね。でバイクチェックで結構いろんな方からコメントが来たりとか、反応があって、やっぱりね、皆さんセッティングが気になるのかななんていうのもあって、このシリーズはね、続けてやっていこうかなと思ってます。じゃあ、バイクチェックやっていきます。じゃあまずハンドルバーからいきましょうか。これハンドルバーがですね、もらい物で、ちょっとね、詳細を聞いてなかったので、ちょっとよくわかってない部分があります。これは S&M のイントリカットですね。高さが多分 8.5 インチだと思うんですよ。ちょっと測ってみたんですけど。重量はそんな軽い方ではないですね。で、普通の2ピースバーっていう感じです。形状が僕、こういう形状が好きで、このクロスバーって言うんですけど、クロスバーが低いよりは高い方が、形としては好きですね。フラットの技をやる上では、これが低い方がやりやすいものも、たくさんあると思うんですけど、見た目的に、クロスバーが、このぐらいの位置が好きです。高さはもうちょっと低いやつ乗ってみたいなと思ってます。バックヤードとかをやるときに、ハンドルバーがもうちょい低い方がね、安定しやすいかなっていう気がしたので、それは今検討中です。低くして他にやりにくくなる技もあると思うので、ちょっとそのね、兼ね合いを、見てみたいなと思ってます。で、グリップはですね、これ、ゴムの普通のグリップの上にグリップテープを巻いてます。これはテニスとかバドミントン用のグリップテープですね。Amazon で、10本で1000円とか、10本で安いと600円とか売ってたりします。なので1本あたり、100円するかしないかぐらい。だから左右で200円ぐらいですね。かなり、消耗が激しいです。すぐこんな感じになります。アスファルトの路面にぶつけると一発で破れたりすることもあって、新品に巻き替えたばっかりなのに、その日に破れたりとか、そういうこともありますね。でもやっぱね、夏場、汗いくらかいてもこれだと全然滑らないんで、もうなんかね、夏場はほんとこれじゃないと無理ですね。で、これですね。グリップストップですね。ゴムのグリップストップです。これはオマージュさんと、イギーのコラボっていうんですかね。のグリップストップです。左右につけてます。ここちょっと、避けちゃったんですけど。でもこの避けた状態で多分2年ぐらい使ってるんで、なんか意外とこの避けたところが進行していかないんで、助かってます。これは、正直、今はあってもなくてもどっちでもいいかなって感じですね。前はこのグリップストップがちょっと欲しい、時があったんですけど、今は別にどっちでもいいかなと思ってます。で、バーエンドですね。バーエンドはオデッセイの、パーエンズってやつですね。プラスチックの、バーエンドです。僕は今アスファルトで乗ることがほとんどなくて、タイラーのベニヤの上で乗るか、富士見野のパーク、滑らかな路面のところで乗るか、どっちかなので、あんまり減らないんですよね、バーエンドがプラスチックでも。アスファルトとかそういう路面で乗るんだったら、このバーエンドは使わないですね。ステンレス製とか、結構ガリガリいっても、減らないタイプのものにするかなと思います。続いてステムですね。ステムは、これ TNB の VS ステムですね。3ピース構造っていう風になってて、この4つのボルトしかないんですよ。他のステムってこの横にもボルトがあると思うんですけど、このボルトがないタイプですね。で、この4つのボルトでこうグッと締めることによって、ここのボルトが必要ないっていう、形状になってます。これも強度的に大丈夫なのかとか、メンテナンス性がどうなんだみたいな、意見もあって、その辺はね、僕もちょっと、まだわからないところです。もしかしたら強度的に弱いとかあるかもしれないんですけど、今多分1年以上使ってて、特に、問題ないです。緩みやすいとか、クラックが入ったとか、そういうことは、今のところ一切ないです。
これはチタンボルト仕様にしているので、めちゃくちゃ軽量になってますね。140何グラムとか、そのぐらいです。他のステムと比べるとめちゃくちゃ軽いですね。であと、リーチがめちゃくちゃ短いです。ここ26ミリだったかな。突き出しが26ミリですね。30とかでも結構短めなんですけど、ステムって。26はめちゃくちゃ短いですね。でなんで短くしてるかっていうと、このハンドルを裏返しにした時に前後の差があんまり出ない方が僕は好きなんで、これにしてます。短くすることのデメリットっていうのも当然あるんですけど、まあでも、突き出し短くていいかなと思ってます、自分は。まあ正直見た目的には、突き出しある程度長い方がかっこいいんですよね。ストリートバイクみたいな感じの方が。まあいろいろ考えてやりやすさとか軽さを重視して、この 26mm の VS ステムを使ってます。ハンドルバー周りはそんな感じです。そしたら、フロントホイール側を見ていきます。まずフォークを見ていきますね。これは、セイントマーティン AJ フォークってやつですね。オフセットは0です。オフセット0の方が、リアトリックやってて、こう、握って、ハンドル前後させた時とかに、このペグの位置の差がないので、オフセット0が気に入ってます。まあ、次回交換するとしてもオフセット0を選ぶと思います。で、フォークは、本当はね、チタンフォークとかにしてもうちょっと軽くしてみたいなっていう気もするんですけど、まあ、今チタンフォーク10万円ぐらいしちゃうんでね、ちょっとね、躊躇してますね。でこれブレーキ台座ありだったんですけど、知り合いの方にちょん切ってもらいました。まあもう公道を走ることもないので、ブレーキも使わないかなということで、こうなってます。で、ホイール側見ていきます。で、ホイールはこれ結構軽量になってます。ハブがファーイーストサイクルズのカーボンシェルですね。で、ボルトはチタンのタイプです。なので結構ハブは軽いです。で、リムが TNB の、カーボンリムですね。これも 300g ぐらいだったかな。結構軽いです。まあ、スポークは普通のスポークですね。チタンとかではないです。チタンスポークにしようかなとも思ったんですけど、1本1000円するっていう風に言われて、1本1000円って36本で組んだら36,000円じゃんと思って、で予備のスポークとか用意しようとしたら1本1000円かかっちゃうんで、そこまでやってもそんな軽量化にならないだろうしなと思ったのでやめました。で、ハブの横にはハブガードがついてます。これラントのハブガードですね。これは、ペグを握って、このスポークのところにこう指が入らないようにしてます。まあ結局、これより外側に指がいっちゃったら入っちゃうんでまあ入るっちゃ入るんですけど、まあないよりはこの分、ガードされるんでいいかなと思ってます。実際これで、指が助かった時も何度かあったので、ないよりはいいなと思って使ってます。これはね、便利で、これタイラップで止まってるんですよ。こんな感じで、タイラップで止まってます。タイラップで止めるタイプなので、特にハブを選ばないんですよね。ほとんど。ハブのこのシェルの外形で合う合わないはあるかもしれないので、ちょっとそこははっきり言えないんですけど、まあいろんなハブに使えるかなと思います。ファーイーストサイクルの、ハブガードっていうのも発売されて、そっちもいいなと思ったんですけど、ファーイーストサイクルズのは、このホイールが回ってる時に、このハブガードは回らないんですよ。固定されてて、ハブガードは回らなくて、ハブは回るみたいな感じなんですね。で、こっちのラントのやつは、ホイール側にくっついてるから、ハブと一緒にハブガードも回るんですね。僕はちょっとこっちの方がいいかなと思って、こっちを選びました。こう手で握った時に、ここ指がぶつかるとこうホイール止まるじゃないですか。こっちの方がいいかなと思ったんですよね。そのファーイーストサイクルズの方だと、ここに例えば指を当てたとしても、ホイールは回り続けるので、なんかホイールが回るのが鬱陶しいなって思うのであれば、こっちの方がいいかなと思いました。ただフロントペグに足を乗せて技をやるとかってなった時は、このタイプだと足ぶつかった時にホイールの回転がね止まっちゃうと思うので、
まあ、ファーイーストサイクルズのやつの方がいいのかなとか、まあそんな風に考えてます。フロントタイヤとチューブを見ていきます。フロントタイヤは RS バイクスの 1.90 ですね。ケブラーを使ってます。こっちは軽量化重視でケブラーにしてます。最近結構 A クラスのケブラータイプのバーストが多いっていう風に聞いてて、SNS のストーリーとかでもよく見かけるんですよ。バーストしたみたいなので、だいたい RS のケブラーが映ってて、まあ多分シェア率がめちゃくちゃ高いからそうなるっていうのもあるかもしれないんですけど、やっぱケブラー、RS のケブラーちょっと弱いのかななんて心配はあります。なので、リアには使わずに、メインで使わないフロント側に使って、気圧はかなり低めに設定してます。で、気圧はだいたいいつもフロント側は50ぐらいまでしか入れないですね。40から50です。めちゃくちゃ低いです。なんかリアトリックやって、こうガンって着地した時に、手首の負担が少しでも減るといいなと思って、結構いつもね、低めにしてます。で、チューブは、これ TPU ですね。最近流行りの TPU のチューブ使ってます。これはね、フレンチバルブなんでちょっとめんどくさいんですよね。なんかオレンジ色のチューブとかピンク色のチューブとかいろいろあると思うんですけど、これはピンク色のタイプのですね。今のメーカー名で言うとライドナウのチューブです。前はちょっとメーカー名違ったんですけど。フレンチバルブでめんどくさいので今度、ベーシ式のバルブのやつに交換しようかなと思ってます。まあ、とりあえずこれがパンクするまでは使おうと思います。で、TPU のチューブ結構ね、不具合とかも、見たりしますよね。ここのバルブの根元から取れちゃったとか、あとバーストが多いとか、なんかいろんな話を聞いてて、大丈夫かなとは思ってるんですけど、僕はこのチューブに関しては、フロント側は1年以上使えてますね。2年ぐらい使えてるのかな。で、リア側でも使ってたんですけど、リア側も別にバーストとか、このバルブの不具合はなく、ずっと使えてました。ちょっと釘っていうかなんか、とんがったものを踏んじゃって2回ぐらいパンクしたので、交換して、今は違うチューブなんですけど、まあとりあえず TPU 別に大丈夫かなと思ってます、自分は。で、パンク修理をするときは、ゴムのチューブ用のパンク修理キットは使えないので、イージーパッチキット、パナレーサーから出てるイージーパッチキットとか、あとパークツールから出てる、やつとか、そっちのパンク修理キットを使うと、普通に TPU も直せます。確かブログの方に記事書いたので、よかったら、見てみてください。続いて、フロントペグですね。これは前に動画撮って紹介したので、あんまり、深くは話さなくていいかなと思うんですけど、ラル BMX プロダクツさんに頼んで作っていただいたオリジナルのペグ。サンプルですね。サンプルのペグです。プロトタイプみたいな感じです。長さが 155mm ですね。めちゃくちゃ長いです。普通、ペグって 100mm から 115mm ぐらいが、普通なんですけど、155っていうね、とんでもない長さです。もうこれは完全に握り用のペグとして作りました。めちゃくちゃいいですね。最高です。ただ足で踏むっていうのを考えるとかなり使いにくいペグなので、使う人かなり選ぶペグですね。もう僕みたいにフロント技全然やりませんっていう、もう握ることしか考えてませんみたいな人には最高だと思います。グリップテープを巻くように設計してて、ローレットとかは一切ないです。ツルッツルのペグです。ちょっとこれ1個目サンプル作ってみて、変更したいところとかも出てきたので、ちょっと第2弾も作ろうかなと思ってます。これもまた第2弾できたら紹介したいなと思います。はい、続いてリアホイール側見ていきます。リアホイールはですね、ちょっと前まではこっちを使ってたんですよ。ファーイーストサイクルズのハブに、カーボンリムですね。TNB のカーボンリムっていう組み合わせで、使ってたんですが、このね、カーボンリムがね、歪んじゃったんですよ。空気を入れると、こう、広がっちゃうようになっちゃって、危なかったので変えました。やっぱカーボン、弱いのかなとか、ちょっと心配になってきましたね。もちろん全員が全員そうなるわけじゃないと思うので、もしかしたら、当たり外れがあったりとか、使い方によるのかもしれないんですけど、そんなに大きい衝撃を与えてなかったと思うんですよね。あと、気圧も最高で 100psi しか入れてなかったので、そんな無茶な使い方してなかったとは思うんですけど、あとは夏場の
車の中に放置したりとかそういうこともないですし、ちょっとね、怖いので今後はカーボンリムは使わないようにしようかなと思ってます。で、新しいのがこっちですね。RS のリブートですね。リブートフリーコースターハブ。シャフトは 10mm です。で、なんで今回こっちにしたかっていうと、遊びの量を大きくしたかったからですね。ファーイーストサイクルズの方だと、遊びが30度だったかな。ちょっと忘れちゃったんですけど、遊びが決まっちゃってるんですよ。中の部品を交換するとちょっと遊びを少なくすることはできるんですけど、大きくすることっていうのができなかったので、ちょっとね、技の都合上遊びを大きくしたいなということでこっちの RS にしました。で、まだちょっとこれいろいろ遊びの調整やってる途中なので、それについてはまた別の動画にしようかなと思います。音がね、変な音が鳴っちゃうんですよ、これ。フリーになってる時は音鳴らないんですけど、フリーじゃない時は、なんかこう擦れる音がするんですよね。シャッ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 みたいな。シャーって音がして。それが気になって、ちょっと問い合わせたんですけど、それはもうね、しょうがないらしいです。全部のリブートハブはそうなってるらしいです。リムの方は、これは、オデッセイのクアドラントリムです。この幅ですね。幅が広いのがいいなと思ってこれにしました。これ 34mm 幅です。結構広めです。でこの幅が狭いと、このタイヤの膨らみ方がね、変わると思うんですよね。このタイヤの膨らむ形状っていうんですかね。実際細いリムより太いリムの方が僕は乗りやすいかなって感じてます。これは人それぞれだと思うので、僕の個人的な感想なんですけど。まあでも世界トップレベルのライダーでこのリム幅がめちゃくちゃ細いの使ってる人もいるので、もう本当にこれは好みなのかなと思ってます。続いてタイヤですね。タイヤはエクラの無限タイヤ 1.95 を使ってます。ただこれ今結構悩んでるところで A クラスの 1.90 に戻そうかなとかちょっといろいろ考えてます。この無限のいいところはグリップ力がめちゃくちゃいいんですよね。とにかく滑りにくいです。RS の A クラスと比較してめちゃくちゃ滑りにくいです。で、転がりも全然悪くないので、最初入った時からね、めちゃくちゃ気に入ったんですけど、ただそのグリップ力がいい分、漕ぐのが結構大変ですね。加速させるのが大変です。インサイド側に乗ってるグライドとかで傾けてる時の漕ぎが大変だったり、あと結構傾いた時の減速が激しかったりとかっていうのがあって、ちょっとね、それが好きじゃなくて使わないって人も多いですね。はい。グリップ力がいいっていうのはやっぱコンパウンドが柔らかいからなんですけど、コンパウンドが柔らかいせいか、このタイヤがポロッとなんかこう、剥がれるというか、欠けちゃうみたいな、そういうのもちょっとインスタグラムで見かけました。でそれが何度も起こるから使うのをやめたっていうライダーがいますね。僕はベニヤとあとパークの滑らかな路面でしか乗ってないので、そういうのは今起きてないだけかもしれないです。このタイヤもね、もしかしたら近々別のものに変えるかもしれません。で、こっち側は今は TPU じゃなくて普通のゴムのチューブを使ってます。RS バイクスのこのバルブが金属のタイプですね。バルブが金属だとすごい安心感があるので、これは気に入ってます。で、リア側はあんまり重さ気にしてないんですよ。重くても全然良くて。むしろ軽すぎると滑っちゃったりするかなっていうのも考えて、重さは全く考えてません。強度の方が大事かなという感じです。リアペグはイギのドリルサージャントですね。このペグが微妙にこう湾曲してる、この辺が湾曲してるタイプのペグです。これがね、やっぱ好き嫌いあると思います。僕はもう慣れちゃって、別に特に気にならないんですけど、たまに端っこに足乗せてて、こうちょっと痛いかなって思う時はありますね。ここはボコッと出てるんで。でもこの湾曲があるおかげで、もしかしたら若干滑り落ちにくいのかなとか、あとは自分の足が今どこにあるのかっていうのが分かりやすかったりとか、そういうのもあるのかななんて思うので、ちょっとこれはメリットもデメリットもあるかなと思ってます。で、やっぱりキャップ付きのペグなのでバリアルはすごいやりやすいですね。キャップなしのペグとかもちょっといろいろ使ってみたんですけど、やっぱり自分の乗り方だとキャップがある方が好きです。
はい、じゃあシートを見ていきます。シートはね、これ、結構ちっちゃいんですよ。コロニーのミニピボタルシートだったかな。そう、ミニサイズなんです。結構ちっちゃいんです、これ。ちょっと比較した画像を載せておきますけど、かなり小さいですよね。普通のサイズのサドルを使ってて、この鼻先がちょっと引っかかる技があったんですよ。足がこの鼻先に引っかかっちゃう時があって、ちょっとそれが嫌だなと思って、でも鼻先をカットするとちょっと見た目がね、あんまり好きじゃないというか、切りましたみたいな感じになっちゃうとちょっと僕は見た目としてあんまり好きじゃないので、どうしようかなとずっと悩んでたんですけど、最近このね、ミニのシートが出て、これめっちゃいいじゃんと思って、形もいいし。で、まあつけた時はあれちっちゃいなやっぱと思ったんですけど、なんか見慣れると別に気にならないかなって感じですね。まあ、しかも軽いですしね。シートポストは別にここはこだわりはないんですけど、デコですね。デコのシートポストです。シートクランプも別にこだわりはなく、これはシャドウですね。シャドウのシートクランプです。結構スリムで、いいかなと思ってます。で、フレーム一体型のシートクランプとかも結構あったりするんですけど、この別付けで付けないタイプもあるんですけど、個人的にはこっちの方がなんか好きですね。ちょっと安心感があるっていうのと、デザイン的にもこう締まる感じがするんで、シートクランプ一体型よりはこういう別付けの方が好きです。はい、じゃあクランク周り見ていきます。こっちからだとちょっとスプロケットがちゃんと見えなくて申し訳ないんですけど、スプロケットはソルトプラスだったかな。25T のものを使ってます。ちょっとね、商品名まではわかんなくなっちゃったんですけど。まあ、スプロケもそんなにこだわりはないですね。最近聞いた話だと、チタン製のスプロケットはかなり刃こぼれが少なくて、強度が高いらしいんですよ。なんかいろんな人に聞くと、チタン製のやつが強いらしいので、チタン製にするのもいいかなと思ってます。特にリアライダーで、こう、チェーンをね、がっつりこう張ってるタイプの人だと、このね、刃こぼれをすることがあると思うんですね。この刃こぼれをしにくくするためにも、チタンのスプロケにするっていうのもありかなと思ってます。チェーンはオデッセイのブルーバードですね。確か。チェーンは普通の半コマとかではない、肉抜きもされてない普通のチェーンですね。昔半コマチェーンを使ってた時もあったんですけど、結局半コマチェーンだと重くなりやすいんですよね。肉抜きされてるものとかもあるんですけど、重くなりがちなので結局使わなくなりました。でクランクはプロファイルですね。プロファイルレーシングの 160mm です。これはね、もうずっと使ってますね。何年使ってんだろう。7年以上使ってんのかな。これ確かもらい物だったかな。長さを135とか145とか短くしたらどうなるのかなとかっていう興味はあるんですけど、結局ペダル系のグライドやるときにアームの長さが長い方が重心が低くなるから、こっちの方がいいのかなとか思って、とりあえず160で使い続けてます。最近結構クランクに負担をたくさん与えてる気がするので、なんか折れないか心配ですね。BB は、ミッド BB ですね。ヌースの BB を入れてます。実は中にスマートトラッカーを入れてます。これ BB の中に無理やり突っ込んであるんですけど、あんまりこうおすすめはしないです。真似しない方がいいと思います。結構無理やりスマートトラッカーを入れて、スマートフォンでこの位置がわかるっていうようにしてます。そのチタンフレーム盗まれたらね、結構困るんでね。一応盗難防止で、スマートトラッカーを入れてます。結局外側につけるとスマートトラッカーでだってバレちゃうと外されちゃって盗難されるんじゃないかなとか思ったので、どうにか内蔵できないかなと思って、この中に入れてます。で、ペダルですね。これね、前も紹介したんですけど、めちゃくちゃ気に入ってますね、これ。ゴリックスの、GX なんとかなんとかっていうペダルです。これはデッキテープタイプですね。デッキテープタイプのペダルだと、元リフレックスペダルとか、あって、前はそれを使ってたんですけど、デザイン的にちょっとね、僕はあんまり好きになれなくて、どうしようかなっていろいろ悩んでたんですが、たまたまね、Amazon でこれを見つけて、これめっちゃ良さそうじゃんと思って、肉抜きもされてるし、なんか見た目もいいなと思って、買ってみて結局めちゃくちゃ良かったです。はい。で、あといいのがこれ、こう回した時の
回転が少ないんですよね。ぶつかった時の回転が。技やってる時にこう勝手にペダルがくるくる回ったりっていうのがないんですよ。もうほとんど。結構固定されてるんですね。それが気に入ってますね。で、金額的にも元リフレックスペダルの半額ぐらいで買えちゃうので結構いいですね。で、1個だけ気になったのは、ここの外側のこのキャップっていうんですかね。これ、六角で、締めたり緩めたりできるんですけど、これがなんか頻繁に緩んじゃうことがあったんですよ。これ、ちなみに2個目なんですけど、使うの。前使ってたやつはここがもう頻繁に緩むようになっちゃって、で、何回締めても緩んじゃって、ロックタイトっていう、こう緩むのを防止する液体を塗ってみたんですけど、ちょっともう遅かったみたいで、ネジ山が多分バカになってたので、それでも取れるようになっちゃったんですね。で、結局、その緩む状態だとこうガタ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 ずっといってて、ストレスだったので、新しいのに交換して、すぐここの内側のネジにロックタイトを塗って、つけてます。で、そしたら全然緩まなくなったので、もし購入するんだったら、買って、ここのキャップは取って、ロックタイトとか塗っといた方がいいんじゃないかなと思います。ここを緩めることってまずないと思うんで、固定されてる方がいいですね。じゃあ、フレームを見ていきます。フレームは、これ、ヌースの、ロータスですね。で、ジオメトリー的には、ここのフレームが潰れてないタイプですよね。前乗ってたこの、モーテルワークスのトリップの方が、若干、こう、潰れてるのかなと思います。ギアとか。このシートチューブの長さが、長いのと、こっちの方がちょっと短いかなっていうイメージですね。だからここがどのぐらい乗り味が変わるのかなっていうのはちょっと最初心配だったんですよ。基本的にここが短い方が、これ潰れてる方が、カブースとかラードヤードとかの、このスカッフのスペースが多く生まれるので、リアトリックで考えるんだったら、ここは短い方がやりやすいのかなって僕は思ってたんですけど、心配してたんですが、結果乗ってみて全然問題なかったですね。あれだけリアのライディングをガシガシやってる大島蓮君が普通に乗ってるので、大丈夫だろうと思って、これにしました。ヘッド周りはこの色ですね、焼き色をつけてます。こんな感じでチタンブルーと呼ばれるブルーにしてあります。これはバーナーで炙りました。これはちょっと別のね、動画にしようと思います。焼いてる様子はね。かなり軽量なので乗りやすいなと思いました。最近やってるちょっとフリップっぽい技とかで、体への負担が大きかったんですけど、チタンにしたおかげか、その負担もかなり減ってきました。で、フロント側を持ち上げるときとかも力がすごい少なくて済むので、助かってます。あとは何年持ってくれるかなってとこですね。はい、バイクチェックは以上です。僕はセッティングにあんまりこだわりはない方だとは思ってたんですけど、意外と喋り始めると、出てきますね、いろいろと。正直で違いがわからないパーツも結構あるんですよ、僕は。本当にフレームのジオメトリー、例えばヘッドアングルの角度の違いとか、そのあたりあんまり、わかんないんですよね。チェーンステイの長さが数ミリとか1センチとか変わって、乗り味がどう変わるかとか、そこの違いがあんまりわからなくて、説明できないのがちょっと申し訳ないなと思ってます。あとは自分はこういうこだわりで、こういうパーツを使ってるとか、もしあれば、コメントいただければ嬉しいです。そういうコメントを他の人が見て、他の人が勉強だったりとかね、参考になったりすることもあると思うので、コメントもそういうのいただけたらいいかなと思ってます。はい、今回の動画は以上になります。ここの YouTube 以外ではブログをやってたりとか、Instagram もやってたり、いろいろやってますので、よかったらそっちも見てみてください。ありがとうございました。